リボンシトロン関連商品のリターナブルビン左から、1、リボンシトロン2、リボンシトロン3、リボンジュース4、リボンオレンジ5、リボン炭酸6、リボンコーラ、1961年。発売当初のビン7、リボンサイダー8、リボンナポリン9、リボンドリンクリボンシトロンは、ポッカサッポロフードビバレッジが販売する、無色透明炭酸飲料である。 リボンシトロンの歴史は古く、1909年に、札幌ビールの前身である大日本ビールにより、レモン風味の炭酸飲料、シトロンとして発売。1914年には、同社の清涼飲料にリボンブランドを採用。翌1915年、シトロンもリボンシトロンと解消して、現在に至る。古くから、ある無色透明炭酸入り清涼飲料の中では、 やや弱めの炭酸で、マイルドな味が特徴。発売100周年を迎えた2009年3月16日のリニューアルまで、リボンシトロンは、北海道とそれ以外の地域ではラインナップが異なり、前者は、リボンシトロンアクアクリア、後者は、リボンシトロンとなっていたが、このリニューアルによって、再び統一され、服と、リボンにしか色がついていなかったリボンちゃんの顔等に、 色がつくなど大きく手が加えられた。姉妹品としては、リボンサイダー、リボンナポリン、リボンコーラ、リボンガラナ、リボンジュースなどがあったが、本品と、リボンナポリンは、ポッカサッポロに、社名変更してからも継続販売されており、他に、果汁入り飲料の、リボンミックス、リボン優しいフルーツ3種、振ってから飲むボトル缶入りのゼリー飲料、リボン振って振ってゼリー。 グレープ、業務用製品の、リボンシロップ7種類、リボンオレンジ100、リボングレープフルーツ100、リボンマイン号、ビニリの、リボンオレンジ10%、リボン炭酸が発売されている。リボンシトロンの景品、くるくるグラス1977年富士加と、札幌飲料との共同開発商品として、リボンシトロンキャンディが発売された。 リボンストロン誕生100周年記念企画の一環として作られたもので2009年3月17日に北海道で先行発売され後に全国で販売された。ありがとうございます。